おー、怖っ。ちょっと待ってね。音どんくらいがいいんだろう。これぐらいにしとくか。怖っ。ちょっと待って。ちょっと待って。ちょっと待って。怖っ。なんか音怖っ。音怖いんだけど。音怖いんだけど、ちょっと。ちょっとなんか、いや、絵柄ポップだったからさ、やってみたけど、なんか怖いかも、このゲーム。まあいいか。とりあえずやっていくか。皆さんどうもこんばんは。さまよゆうです。夜回りというね、ゲームをやっていきたいと思うんですが、これ、コントロール、これなんかどうしたらいいんだろう。今、いつもね、この、ボール系のマウスでやってたんだけど、これ普通のマウスでやった方がいいのかな多分。こっちにした方がいいのか。怖い。ちょっとじゃあやる。でもやるか。ちょっと待ってね。ちょっと配信マネージャーをちゃんと開いて。俺ちゃんとスケジュール12時からにした気がするんだけど、多分大丈夫だよな。はいはい。じゃあやっていきますか。めっちゃ怖いけど、めっちゃ怖いけどやっていくよ。始めるですね。始めますよ。始めるよ。怖いよ。ちょっと待って。これどういうゲームなんだ。可愛い女の子かな。フォロー、やっぱり戻ろう。ポロ行くよ、ポロ。方向キーで移動します。ちょっと待って。あ、こっち。はいはい。ちょっと待って。怖そうなんだけど。E を押しながら走ります。あ、こういうことで。これ多分下がスタミナなんか通ったし、今ちょっと。おいおい、今なんか通ったで、今。怖いよ。Q を押しながら、平行移動します。あ、こういうこと。はいはいはい。E ダッシュでしょ。まあでも夜じゃないもんね。今、夕方だもんね、これね。何ポロ。おい、なんか石が落ちてるんだが、これ何これ何これ。これは何だろう。 Z アクション。小石を拾った。何小石を拾ったって何。アクションする対象により起きる効果は変わります。いろいろなものにアクションしてみましょう。わかりました。じゃあ行きますか。V で使うアイテムを選択します。あ、石があるね。Z、V、C、X、いずれかを押して決定。C でアイテムを使用します。おいー。おー、ちょっと待ってって。よくないね、いきなり。おい、ちょっと待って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 。よくないな。よくない、よくないな。おい、怖いって。ちょっと待て。マジかよ。マジかよ。こんばんは、ファイトです。ありがとう。ありがとう。怖いよ。しょっぱだから怖いよ。おかえり。あれ。
ポロはどうしたの？こんばんは。あ、こんばんは、そのもめさん。逃げちゃったの？逃げたどころじゃないんです。逃げたどころの話ではないんです。すいません。これはマウスでやった方がいいの？私探してくる。お姉ちゃん行かないで。お姉ちゃんかな、多分。お姉ちゃん行かないで。お家で待ってて。必ず連れて帰ってくるから。やだーやだー大丈夫、私一人でも見つけられるから。お姉ちゃんお姉ちゃんもう、いやー、もう、しょっぱなからやばいって。これ皆さん、音はちゃんと聞こえてますか？大丈夫ですか？ちょっとこれぐらいまで上げとくか。お姉ちゃん帰ってこないって。お姉ちゃん探しに行くの？いや、マジか。ここは通れないのか。どうしたらいい？こっち行けばいい？とりあえずこっち？自販機あるな。あ、10円ゲットした。犬の鳴き声による騒音被害が多発しております。ペットは飼い主が責任を持ってしつけましょう。すいません、なんか、これね、はいはい。ワクワク。ワクワクしないで。ここは入れないか。えーっと、どうなってんの？ここ怖すぎなんだけど、ちょっと。どこ行けばいいんだろう。おい、なんかいるって、おい。なんかいるでしょ、そこ。あれはまずいな。こっち行くか。何この赤ちゃんの泣き声。聞こえる？みんな。ちっちゃいかな？音ちっちゃい？いや、でもだいぶ上げてるよ。だから、やばい音したとき、だいぶやばい音するからね。気をつけてね。おい、なんかいるって、おい。いや、待ってって。これどうしたらいいの？こっち？絶対あれあっちゃいけないやつでしょ？おい、ここもいるじゃん。どうしたらいいのこれ。ここの、例えばこの、消えた？あー、とか。どっち行けばいい？これ。右？左？右行くか。ちょっと待って。すっごい心臓音したんだけど、今。ちょっとなんか心臓音すごいんだけど、これ。これまずいな。こっち行ってみるか？なんかいるじゃんだから、そこに。通り抜けはできないのか。そこもいるんだよな。ちょっと待って。なんでみんなコメント止めてんの？ドキドキしてんの？よくないな。なんかすごい怖いな、この先行くの。この先行くの怖いぞ、俺。ちょっと、ちょっと戻るね。ちょっと戻ろうか。赤ちゃんの声も怖いてもう怖いてもう。なんかいるって。とりあえずこっち行くか。どうしたらいいの？こっち？こっちさっき心臓音が鳴った方じゃない？ああ、そうだよね。この先は心臓音が鳴った方だね。なんかね、直感的にあっちに行っちゃいけないような気がしたから
とりあえずこっち行くよ。おい、ここも心臓音するって。ちょっと待って、あ、待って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 、進んじゃった、進んじゃった。なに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 。おいちょっと待って待って待って。ちょっと待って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 。あかんってあかんって。いやー、ちょっと待って、なんか近づいてきてんだな、これ。おい、ちょっと待てって。どうしたらいいの？どうしたらよかった、今の。さっきのとこ右に行けばよかったかな、じゃあ。おい、もう心臓悪いって、このゲーム。おい、こっち心臓悪いな。みんな大丈夫？みんな大丈夫？息してる？みんなこそ息してる？おい、こっち心臓音すごいやばい。こことか入れないのかな。ちょっと待って、これ近づいてきてるってこと？これ。絶対今近づいてきてたよね、あれ。全然大丈夫。全然大丈夫なんかい。羨ましいわ。ちょっとやめて。ちょっと。どうしよう。こっち行くべき？俺案外いけてるこれ。なんかいるな、そこに。やべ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 。なんとかなんとかなんとか逃げれてないこれ。なんとか逃げれた。なんとか逃げれた。神回避じゃん。敵さんが近くにいると心臓音がしたかと。そういうことだよね。そういうことだよね。経験上そういうことだよね。なんとかなってる。ちょっと待って、ちょっと待って。飲み物飲んでいい？ごめんね。よし。今んところまあ落ち着いてきたな。この上行けそう。何これ？あ、お姉ちゃん。よかったー。そうだよ、お姉ちゃん。人のするホラー配信ってなぜか安心する。なんでだよー。なんでだよー。こっちに来て。分かった、お姉ちゃん。おー、なんでそんな押すの？この草むらに隠れてて目をつむって。何があっても目を開けちゃダメ。何があってもよ。何何の音？ Z を押してください。何の音だったの今。お姉ちゃんいないんだけどまた。お姉ちゃんまたいないんだけど。お姉ちゃんどこ行ったの？マジで何どういうこと？どこに行っちゃったの？お姉ちゃん。お姉ちゃん先に帰ったのかな？お家に帰ってみよう。地図。地図だ。雑な地図。お家どこ？そこ？遠いよー。遠いよー。うち遠いよー。お家に帰るまでが遠いよ。あ、なんか落ちてる。何これ？懐中電灯を拾った？お姉ちゃんのかな？
ライトをつけてみよう。おいー、何これ、ちょっと待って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 。ちょっとだいぶやばいのいるんだけど。だいぶやばいのいいんだけど。おい、前からも来てる。もうどうしよう。これどうすんのこれ。隠れられた。そういうこと？隠れてやり過ごすってこと？通り過ぎてった、これ。おい、ずっといるって、近くに。おい、ずっと近くにいるって。やめて、おい、早くどっか行ってくれ。頼む。おい、なんなんだよ。タイミングよく出ればいいのかな、これ。今か。おい、なんかいるって、そこに。まずいだろ。いや、まずいだろ、これ。やべやべやべ。もうずっと心臓音だよ。どっちに行けばいいのこれ。いや、ちょっとまずいって、これ。おい、なんとかしてくれ。頼む、マジで。ちょっと。トゥフン、トゥトゥン、トゥトゥン。これが今まずいね。これ今一番まずいね。どっか行って頼む。頼むからどっか行ってくれ。やばい。いけた。そこやばいから、こっち行くしかない。よし。神回避。もうずっと心臓音するじゃん。この先に行けるのかな？行けるな。大丈夫だ。なんか隠れるところあるのかな？なんかさっきからハテナマークが、なんか落ちてる。お金ね。お金なんか使うの？なんかある、そこに。お地蔵さん？お地蔵さんだ。はい。地蔵に10円玉を備えると中間セーブができます。ある。お備えしました。中間セーブ。お金ゲット。どこだっけ、お家。まだ先だな。とりあえず頑張って帰るけど、なんかある？これは隠れるとこでしょ？なんか落ちてる？これは何？なんか、まずいな。どっかにいたな、今。ちょっと待って、ここ隠れるとこないんだけど。ちょっと待って、お賽銭入れよう。中間セーブ大事。こういう中間セーブ大事。待って、お家どこ？お家あとちょっと。なにこれ何どうしたらいいのこれ。おい、何これもう。本当にもう。勘弁してくれよ。
帰ってこれた。お姉ちゃんは？お姉ちゃん帰ってない。お姉ちゃんがいない。家に入った。あ、セーブ1勝目クリア。おーし、いいよ。全然大丈夫じゃん。夜の街、いなくなったポロをお姉ちゃんは探しに出かけました。でもお姉ちゃんも帰ってきません。私はポロとお姉ちゃんを探しに夜の街へ行こうと思います。まだそんなに遠くへは行っていないはず。怖いって。あ、これまでの進行をセーブできます。はいはい。これね。また出かけなきゃいけないのじゃあ。はあ、なんかこう、なんかハテナマーク出るんだけど、これなんだかわかんないんだよな。使えないよね、別にお金は。おります。待って、なんか扉開いてない？お父さんお母さん、お外へ行く？もう行くしかないじゃん、だって。もうみんなの、言っとくけど、みんなの、あれ大事だからね。ここ掘ることができそう。にはスコップがいる。砂場、うん、みんなのコメントが俺のことを救ってくれるからね、言っとくけど。公園、砂場だったらこの公園ってやつに行ってみるか。皆さんのコメントが俺の心を救うからね。頼むよ。わかってる？あ、でもまだ行けないな。なんかがここら辺にあるっぽいけど、ここから先は行けないな。どうしたらいいんだ？じゃあどこ行こう？ちょっと戻ってみるか。下から行くか。はあ、よし。犬の話でしょ？なんか落ち、あ、10円ゲット。サンキュー。待って待って待って。ええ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 なになになに？ねえねえ、何かが追いかけてきてんだよ、後ろからずっと。ねえ。待って、ポロの幽霊じゃない？よし。ポロの幽霊の近くに変なのがいる。あれは怖すぎる。ちょっと待って。一旦セーブだな。一旦中間セーブね。どこにいるの？もう心臓やばいって、マジで。セーブ大事っす。大事だよね。大事だよね。どこだ？あ、上。勝手に上がった。あ、ポロじゃない？ポロの幽霊じゃないそれ。ポロ。あー、入れない。ここは開かない。どこか別に入れるとこないかな。周りを探してみよっと。あるか？そんなところ。いや、マジ心臓ドキですね。なんかいるぞ、あそこ。なんかやばいのいる、あそこ。あそこなんかやばいとこいる。なんかやばいやつ。なんかやばいやつあそこいる。なんかやばいやつはちょっとなんかやばいやつ。なんかやばいやつしか言ってないけど。
なんかやばいやつ。どこから入れるんだ。ちょっともう心臓をやめてってくれって、マジで。でもなんか出会わないんだよな。心臓はなるけど。おい、ちょっと待って、なんかいる。ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってくれ。早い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 。ここからは入れない。ちょっと待って。お地蔵さんあったから。ちょっとここ、セーブしといた。ちょっともうちょっと周り探してみるか。学校の周りどっから入れるのかな。空き地がある。上に空き地がある。なんか目玉あるし。なんか目玉いるし。こっちなんかすごい懐中電灯でも照らせないほど暗いんだけど。これ以上はいけないっぽいな、こっち。絶対なんかやばいのいるじゃん、あそこに。怖すぎだろ。なんか。とりあえずこっち回ってみるか。空き地があるっぽいんだよね、こっちに。ああ。こんなとこ歩けないよ。なんかでっかいのいる、あそこ。あれ、いなくなった。おい、なんかやばいのいって、あそこ。いやー、ちょっと、待って、びっくりさせんなって、おい。頼むぜ。待って、ここ空き地かな。なんか。どんどん学校から離れちゃってるけど、行けるのかな、こっちから。その草、怖いな。なんか真ん中にあるの。なんか落ちてる。段ボールでできたテントだ。誰が作ったんだろう。ここになんか落ちてんだよね。箱でできたロボをゲットした。箱でできたロボなんだそれ。ここは特に何も行くとこないのか。学校の横にあるお地蔵さんの、そのそばの背の低い木の下に、学校の横にあるおじさん、抜け穴が隠れてる。通った後は葉っぱで穴を隠すこと。何そんなのがあるの。戻ってみるか。ちょっと、このゲームなんかもうちょっとファンシーななんか、やつかなと思ったけど、結構怖いんだけど。はい、なんかいるな。そこもうなんかがいるんだよね、もう。とりあえずこっちだな。お地蔵さんが学校のそのそばにあるお地蔵さんってさっきセーブしたとこかな。そこら辺だと思うんだよね。お地蔵さんの、これか。横に草むらがある。どこだ。抜け道がある。抜け道なんかあるのかな。道路側かな。道路側マジ怖いんだけど、あっち側出るの。あっち側出るのマジで一番恐怖なんですけど。ちょっと待って、一旦確認しよう。お地蔵さん、もうちょっと戻ってみるか逆に。こっち外やばいんだよね、外マジでやばい。外マジでやばいよ。ちょっと待って、なんかいる。はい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 。はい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 。落ち着いてこ。大事よ。大事。今日ね、
途中コンビニ行ったんだけど、コンビニ行ったらさ、ロケット団のポケモンカードのロケット団のシリーズが売ってて、めっちゃテンション上がって買っちゃったっていうどうでもいい話をして今気を紛らわせてる。ちょっと今どうでもいい話して気を紛らわせてる。お地蔵さんがあるはずなんだよね。それってどこにあるんだろう。お地蔵さん、お地蔵さん、こんなとこにあったかな。さっきのところかな、やっぱ。あ、ここじゃない？ここだ、多分この辺だな。この辺か？ちょっと待って、おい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 。超やばいじゃん、そこ。ねえ。ねえ。ちょっと待って、上超やばいんですけど。なんかやばいですね、これは。これはやばい。上ダメなんじゃないこれ。別のところがあるのかな。一応、これ沿いに歩いていってみるけど。ここら辺とかでもなく、やっぱさっきのところなのかな。おい、足跡がついてきてます。足跡がついてきてます。怖すぎる。ねえ、怖い。こっちもダメ。いけない。こっちもダメでした。こっちもダメ。あっちもダメ。どこもダメ。もう一回戻ろう。一回戻ろっか。どっかにあるはずなんだよな。入るところが。どこなんだろう。やっぱさっきのところかな。なんかいたな。やっぱさっきのところっぽいな。みんなさ、なんかコメントとかしてさ、ちょっとは俺を助けようっていう気は少しはないのかな。君たちね。ちょっとなんかこう、気を紛らわせるようなコメントをするとかさ、そういう、なんか大変なことになってる。どっかこの辺からあるのかな、入るところが。なんかわちゃわちゃわちゃ。なんか食べ頃ですみたいになっちゃってる。やばいです、あれ。あれはまずい、さすがに。あれはまずい。あの目玉やばい。じゃないのよ。どっかにある、この辺だと思うんだけどな。草むらってどこなんだろう。草むらってどの辺なんだろう。ちょっとメモってどこにあるんだろう。ノートを開くかな。これじゃないな。10円玉小石。懐中電灯。抜け道のメモ。汚い文字のメモ。学校の脇にあるお地蔵さんのそばに抜け道があると書かれている。それだけかーい。学校、待てよ。待ってよ。学校がそこで、でもここぐらいしかないと思うんだけどな。この辺かな。ここら辺なんかすごい、ハテナマークが出てるんだよな。これじゃなくて、この辺になんかあるんだと思うんだけど、しゃがんだりするってあるかな。いや、ないけどな。あれはなんかまずい気がするんだけど、この辺だと思うんだけど、なんかこの辺にあるんじゃないかな。でもなんか見つからないんだよな、この辺。どこだ。
かもうダッシュで抜けてみる。ちょっとまずいな。だいぶ近寄ってきてたわ。こっちもやばいし。草むらどこだ？ちょっと俺がただ見つけられてないだけかな。ただちょっとまあ一旦戻ってみるか。お地蔵さんがあったのはあそことこっち側にも一応あったけど、こっち側は別になんもなんかありそうな雰囲気ではなかったんだよな。もうなんか何あれ外にいるの頭ぐるぐる回してんの。あれは何なの？あれは何なのねえ。あれは何？教えて。こんにちは。失礼します。ちょっと待ってね。待って、なんかめっちゃ襲いかかってきたんだけど、今。いや、まずかったな、今。やっぱ外出るのまずいのか、あの道路出るの。なんかね、めっちゃいるんだよね、その辺。ここら辺にあるのかな、何かが。ここら辺かな。でも、この辺には何もないんだよな。何、そらめさん。何、俺のアイコン使ってんの、それ。どうしたんだよ。草むら？草むらってどこなんだろうな。やっぱさっきのとこかな。さっきのとこぐらいしかちょっと思いつかなそうなんだけど。なんか俺ぐるぐる回っちゃってるっぽいですよな。それかあっち側行くか。一番まずいけど。まずい。それはまずい。いや、あれまずいって。ってことはいけないな。見守りたい。ありがとう。地図、ちょっと一旦地図確認しよう。どこだ？ここが多分プールに行く道？抜け道がどこにあるんだ？こっち、ここだよね。プールのところから多分行けるんじゃないかなと思うんだよね。空き地は何にもなかった気がするから。あれやばい。まずい。いやー、まずいって。それはまずいって。あ、これまずいな。これまずいかもしれない。まずい方向に来てしまったかもしれない、俺。なんとかあれを回避しないといけないな。ちょっとまずいとこ来ちゃったかもしれない。やばい。ちょっと追い詰められたな。追い詰められちまったな、これは。学校の横にあるお地蔵さんのそのそばの背の低い木の下。背の低い木の下。俺これ見ようとしてたな。背の低い木の下。あいつがいるんだよな。あいつがいるのをなんとかしたいんだけど。どうすっか、あれは。いや、まずい。うわもう怖いって。これ隠れられるんだ、これ。俺今初めて知った。看板に隠れられる。まずいって。背の低い木の下。背の低い木のそば。背の低い木のそばを探せばいいんだな。ゲームオーバーになる方法がよく分かった。ああいう風になるんだなっていうのがよく理解しました、俺は。
背の低い木のそば。ちなみにどうですか、こうやってゴースト・オブ・ツシマ以外のゲームをやってる感じ。これもまたなんかいいなんか違う景色がまた見られていい感じですか、こういう風に背の低い木のあ、ここかな。ホラゲ好き。あ、ここじゃない、この辺なんじゃない。違うな。違いました。すいません。ぬか喜びでした。ホラゲ好きなの。赤マントも好きなんでしょ。赤マントさ、マジで怖かったんだけど。あれはちょっとね、なんか覚えゲーっていうのもあって、ちょっと難しいわ、あれ。いつやるの赤マント。一回やったよ、前に。前にやったんだけどさ、なんか覚えゲーだったよね、完全に。ここから背の低い木のそばって、この辺のこと違うのか。でもこの辺にね、どこにあるの背の低い。ちょっと待って、すいません。続きいつのかなーっておい、怖いこと言うなって。続きがあると思うんかい。背の低い木のそば。この辺とか。でもお地蔵さんこの辺ないしな。でもね、なんか足跡がついてくるんだよ、ここ。ねえ、これ何？お魚ゲットしました。お魚ゲットしたからって何なんだよって話だよね。この先もさ、なんかいたよね。やばい。くぐり抜けた。くぐり抜けました。おい、怖いって、こことかじゃなくて、ここでもないの？どこだ、背の低い木のそばって。とりあえず裏から行けるかなみたいな作戦でこっち来てるけど。なんかいたな、今。ちょっと待って、なんかいるんだけど、後ろ。こっちから回ったりしたらなんかいけるかなと思ってこっちに今来てるんだけど。猫ちゃん。これ今どこだ？あ、待って、これプールのそばじゃない？これだ。裏に回れた。よし。ナイス。おい、もうなんだろうよ。怖すぎだって。背の低い木のそばってどこだ？田んぼの北側にある峠で若い女性が行方不明になってます。隅っこに落書きある。学校のプールのそばのお地蔵さん、その近くにある背の低いの木の下。抜け穴が隠れてる。通った後は葉っぱで金を隠すこと。こっちで合ってるじゃん。これじゃない？これだ。これ。ちょっと待って。一旦10円で備えして中間セーブした。やだにして、ここじゃない。取れた。中入れたよ。隠れるとこいっぱいあるんだけど、そういうこと？おい、何ドリその袋は何？ちょっと待って、なんかいるって、ちょっと勘弁してくれって、おい。プールに入る扉だ。あ、鍵持ってないわ。
あれを回避するしかないか、じゃあ。ちょっと待って、なんで、何の音怖いって。ちょっと待ってって、動かないよ。あの袋何？なんか来てる。なんかランドセル来てるって。ランドセル来てるよ。入り口方面にとりあえず向かえばいいのかな。おい、二宮金次郎歩いてるって二宮金次郎が歩いてる、あそこ。勘弁してくれ。夜の学校ならあるあるかもしれないけどさ、ちょっと待って。この先鶏小屋、左ゴミ捨て場、右プール。左がゴミ捨て場、この先鶏小屋。はいはい。あれ何が落ちてるのあれ。お姉ちゃんの靴？お姉ちゃんの靴？でもどうしてこんなところ。なんかいるー。いや、まずいって。助けて。結構足が速いです。逃げろ。ね、怖いって。ちょっと早くどっか行ってくれ。いなくなった。ボロじゃなかった。って何？どうしたの？何どうしたの？お姉ちゃんの靴忘れてきちゃった？取りに戻ろうまずいって。ゴミ捨て場なんか危ないって書いてたよね。体育館。そんなに危ないのこっち。もうなんかドキドキ言ってるね。とりあえず一旦戻りますね。靴を取りに戻らなきゃってなってたから。なんかもうなんかすっごいずっとドキドキしてんだけど。収まったな。どこだ？これか。はい。ちょっとまずいってね。食べちゃった。あんなやばい犬が持ってっちゃったよ。あかんって、マジで。それは良くないって。まあでも進むか。行くしかないね。着いたよ。到着。この先？ちょっと待って、すっごい開けてんだけど。ここ隠れるとこでしょ？これ以上こっち行けなくて。鶏小屋。鶏小屋は入れないのか、これ。鍵がかかってるタイプね。わかりました。ポケモンカード買ってきたのに俺開封してないからさ、どっかで開封したいんだよね。ちょっとどうしたらいいのこれ。こっちか。こっちしかないよな。おいー。何かで気をそらせないかな。ちょっと待って。
ああ、投げちゃう。石あるな。待って。これどうやって変えるんだ、これ。おお、くれた。おお、ヨミちゃんじゃん。こんにちはっす。じゃあこれだから、コイン投げちゃって。これ、どうやってこの、変えた。これでいいんじゃない？わーお！これ食べさせればいいんじゃないかな。これでいけると思う俺。まずいって違うって。なんで俺それ投げた？そうじゃなくて、こっち。これじゃないの？何か置けそう？置くもんないって。ねえ、置くもんなんかないって。なんか置くもん探してこなきゃいけないの？ちょっと待って、ここ先行けるんだけど。なんだ。なんかこの辺になんかあるっぽいね。カスタネットを拾った？これかな？ちょっと待って。ここら辺で何か置けそう。選べない。これじゃないな。カスタネットって何？これ何に使うのこれ。ノートを開く。何も考えず叩いてるとだんだん楽しくなってくる。じゃあそれ。おい、なんだそりゃ。置けないかな？何か置くらしいんだけど。ワンちゃん来るー。怖すぎるー。何かで気をそらせないかな。何か置けそう。いや、やっぱ拾ってこなきゃいけないんだな。何かを拾ってこなきゃいけないんだな。いけないな。じゃあ探しに行ってこなきゃいけないのかな。またここまで戻ってこなきゃいけないのか。そこになんかあるんだけど、これもね、鍵使わないと入れないっぽいんだよね。どっかに何かが落ちてるんだと思うんだよな。そこまで戻るのだるいな。何かを見つけてこいってことでしょ？その置けるものを。なんかあったかな？置けるもの。ちょっと待って、何の音？おい、今何の音これ。怖いって。これなんかハテナマーク出てんだけど。何のハテナマークだ？何かがあるんだと。これ隠れられるやつか。ゴミ捨て場まで行ってみるか。一旦戻って。やばいって。まだよくわからんのだけど、どう見ても可愛い。可愛いと思うんだけど、なんかね、ざっと言うと、最初犬の散歩中に、犬跳ねられちゃって家帰ってきてお姉ちゃんがポロっていう犬ね、それどうしたの？ポロはどこ行ったのって言って、何も言わないから、じゃあポロ探してくるみたいなことになって、お姉ちゃんがどっか行っちゃったの。で、お姉ちゃんを探しに夜行ったんだけど、帰ってこないからね。探しに行ったんだけど、で途中でお姉ちゃん一回会えたんだけど、あなたはここで隠れてなさいって言って茂みに隠れて、なんかすごい音がした後に、お姉ちゃんは行方不明になってしまいまして、で、お姉ちゃんの痕跡を探してここまで来たら、
今お姉ちゃんの靴、片方の靴が落ちてるのを見つけて、拾おうとしたら変なワンちゃんみたいなのが加えてどっか行っちゃって、どうしようみたいなね。なんか耳の塊みたいなやつが置いてんだけど、うわー、二宮金次郎が目の前にいる。でお地蔵さんはなんか中間セーブポイントらしくて、一応途中セーブしたりしてるんだけど、これ今どこまでセーブされたところに戻ったのかな。とりあえずなんかワンちゃんの気を引かせる何かをゲットしなきゃいけないっぽいんだよな。ちょっと待って、なんかいるな。そこなんかいる。そこなんかいるんだよな。赤いクレヨンのメモ拾った。石ころね。勉強しろってか。そういうことなのかよくわからんが、とりあえずすっげえ怖い。なんかあれもやばいやつだし、結局。そこにもなんかあるな。これ。ここになんかあるんだけど拾えないんだよ。真っ赤なテスト用紙を拾った。真っ赤なテスト用紙。ちょっと一旦確認しよっか。たくさんのペケがついたテスト用紙、ぐしゃぐしゃに丸められて捨てられた。お母さんが家に帰ってこない。こんな夜中にどこ行ったのって書いてある。おい、なんだこの怖いメモ。このメモ怖いメモばっかりなんだけど、なんだろう。怖すぎなんだけど、ちょっと。二宮金次郎もちょっとやばそうだしな。真ん中はもっとやばそうだな。ゴミ捨て場になんかあるのかな。うわいち。ちょっと待って、これ、俺さ、拾ったやつは今持ってんのかな。拾えてるな。赤いクレヨンと真っ赤なテスト用紙は拾えてるから、ここはもういいんだな。ワンチャン、びっくりやめてほしいんだけど、あれ。いや、ちょっと待って。これダメだ。ここ通れないってことか。ここは通れないってことか。じゃあ。そういうことでいいんだな。通れませんってことな。上から行くしかないじゃん。ワンちゃん早いって、ワンちゃん。うわおい、グロテスクな音なんやって、これ。これワンちゃんどうやって回避したらいいんだろう。一旦入ればいいのかな。いやーちょっと待てって。俺これワンちゃんどうしたらよかったんだ。これワンちゃんどうしたらいいの。あ、食べたな。今魚食ったよね。ちょっと待って、今魚食ったよね。そういうこと。そういうことか。食べたね。食べたよね。もしかしてそれでなんとかなる。行ってみるか。怖すぎなんだけど、ちょっと。ここね。何か置けそうって書いてあるから、本来何か置くのかな。
例えばこの辺に置いたらどうなの？食べないんかい。やっぱなんか気をそらせるものをやっぱゲットしなきゃいけないのか？うん、そうだよね。やっぱそういうことなのか。やっぱじゃあちゃんとアイテムがあるんだな。気をそらす。ってことはやっぱゴミ捨て場の方に行った方がいいのか。もう怖いよこのゲーム。もう1時間やってるよこのゲーム。気張るって。1時間半目安にしようかな。2時間までやる？とりあえずちょっといいとこまで進みたいんだよな。みんなね、多分だって平日だから明日も早い人とかいるでしょ？多分だけど。どっから一旦ね、ちょっと小休憩は入れたいな。怖いな。何がさっきからドキドキ言ってんのこれ。こっちの方とかになんかあんのかな？いや、なんもなさそうだけどな、こっち。1時間やってるからなんだよ。1時間やってるからなんだよ。いいだろ別に1時間やってるからさ。怖いんだよこっちはドキドキしてて。1時間もドキドキしてるから。なんで1時間も俺はドキドキしたあーもうこれなんか食べたりしないこれ。寝ないとなのでアーカイブ見ますね。おーいそうなるよね。頑張っていいよ。可愛いかよ。うるさい。あ、いいね。気そらせました。鶏小屋の鍵を拾った。いってまたこのワンチャンゾーンだよ。なんとかなった。ワンチャンゾーンなんとかなった。とりあえず鶏小屋の鍵をゲットしたから、あそこ多分入れるようになったんじゃない？おい、なんか来てるって前から。おい、なんでだよ。さっきいなかったろ、こんなやつ。おい、こんなやつさっきいなかったやん。だって。なんで今更現れたの？こんなやつさっきいなかったじゃん。とりあえずついてくけど。逃げ切りました。とりあえず鶏小屋の鍵をゲットした。よし。開いたぞ。あれプールの鍵を拾った。プールの鍵？プールってどこだっけ？あっちだ。遠いて。魚で解決しようとしてるのがいや、なんとかなるかなと思ってね。うん。空豆さん出るんでしょ？まあじゃあアーカイブで楽しんでね。俺のことちゃんと応援してね。いやー、追いかけてきてます。さよなら。なんかウィンウィン言ってるのなんなの？寝ながら応援すね。ありがとう。おー、なんか後ろから来て、ワンちゃん来てるワンちゃん来てるワンちゃん来てる危ないなもう。なんかランドセルが追いかけ、おやすみなさいおやすみー。よし。プールの鍵があったよね。入った。
けたぜ。入ったよ。ここ何？ここは逆に。うわ、なんかでっかい金魚泳いでる。こっちやばいのいる。めっちゃおる。めっちゃおるで。こっちかな。そこにもなんかいるな。おい、どうしたらいいのこれ。ヒーソラス系ですかこれは。やばすぎだろ、この学校、ちょっと。なあ。この学校やばいだろ。そこにもなんかいるな。この学校やばすぎなんだけど、ちょっと。ちょっと待って、これ何？排水管だ？水を抜いて、そこを見てみる。あ、いいね。こんなこと勝手にしちゃっていいのか分かんないけどね。この女の子はこんなことしちゃって勝手に学校のプールの水抜いちゃってるけど大丈夫かな。おい、今のでも魚のやつは消えないんだね。これか？排水溝だ。ズタズタ水着を拾った。この水着は何？ちょっとまずいな。なんもないよね、ここら辺。どうやって戻る？そこ待って、塞がれたな。塞がれてるな。はいはいはい。水着をゲットしたからなんだって話なんだけど。金魚おった。金魚おったね。排水管だ。いや排水管だじゃなくて、俺ここにまで来て水着をゲットしてどうすんだって話なんだよな。ズタズタの水着。女の子用のスクール水着だ。ボロボロだ。これ何？これ、でもこれじゃないっぽいよな。水着を持ってるからって何なんだよ、だから。使えたりすんのか、この水着。水着使うってよくないな、なんか。水着を使うっていう表現。戻るか。これ以上のなんか落ちてなさそうだったしな。ちょっとやめていただきたいな、こいつ。追いかけてくるの。これだけ？頑張ってここまで来たのに、これだけ？水着拾ってなんだって話になっちゃったんだけど、これ。それ以外でも落ちてなかったしな。あ、待って、落ちてる、落ちてる、落ちてるじゃん。もう、なんで俺こういうの見つけられなかったんだ、さっき。水着で満足してる場合じゃなかったわ。まだあったわ、拾えるもの。行くか。金魚怖いって、一つ目金魚。ちょっと待って、なんでこっち来てんのこれ。なんでこいつここまで来れてんの？え今まで来なかったのにこんなとこに来たんだけど。なんだそれ。勘弁してくれよ。こっち側の端っこにあったんだよな。これ。パズルのかけら 1？ 何パズルのかけらって何？排水溝って他になんかないの？排水溝だ。あ、何か排水溝に挟まってる。取ってみる？濡れた骨。あ、骨だ、骨。これじゃない？骨ってことは。これだ。あのワンちゃんの気をそらせるのは多分これだ。金魚が邪魔です。怖すぎ。これどうやって通る？ここ。いや、多分戻ってくるはずだから、この間にここ通って、奇跡的な回避をさっきから見せてんだけど。ねえ。俺今奇跡的な回避をめっちゃ見せてんだけど。
ああ、いいよ。奇跡回避。さあ次は光った光った光った。おい、奇跡回避。ああ、オッケーオッケー。で、これで出れるでしょ、ね、ワンちゃんの骨ゲットしたから、向こうまでどうやって戻るかって話なんだよな。でもこっちから行けば、うわー、あれこっちから行けなかったっけ。あ、行けた行けた行けた。こっちからの道の方が比較的安全だってことは分かったから。またドキドキしてる。あいつ大丈夫大丈夫。これぐらいなら全然慣れてきた。軽快なフットワーク。よーし。これね。きたー。じゃあ、あと1時間頑張れるね。おい、うるせえ、やめろー。結構顔はね、なんか、間抜けな顔はしてるんだけどね。あ、どっか行った。マジで行っちゃったみたい。やった、いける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 。これだ。お姉ちゃんの靴拾った。はあ、2章クリア。これ何章あるの？ねえ。ねえ、これ何章あるの？お姉ちゃんの靴を履くお姉ちゃんを思い出します。あの日はこの靴を履いていっちゃった。今は片方しか履いていないのかな。お姉ちゃんどこに行ったのか全然わからないけど、とにかくどこか探さなきゃ。田んぼの方も探してみるから。何田んぼの方もって。はあ、ちょっと待って。一旦飲むね。ちょっと飲むのね。ああ。で、ちょっと一回、コンビニで買ってきたポケモンカード開けていい？ちょっとそれで気を一旦さ、ちょっと、なんだろう、こう、紛らわすというか、ちょっと一旦さ、いい音した。飲む音には定評あるんですよ、俺。結構。唐突の開封。いや、開けたくてしょうがなかったんだけどね。ちょっと待ってよ。朝な。なんか待って、光ってる。パルール、パールル、ガーディ、ロケット団のペルシア。ロケット団のペルシアンだ。榊じゃないこれ。傲慢指令。相手の山の上を10枚思って。うーん。面白いカード。ロケット団のランス。ロケット団のね、このなんかパックってなかなか見当たらないんだよ。だからもうマジでコンビニでさっき見つけて、うわーと思って。でも1人2パックまでだったから、もうちょっと祈りを込めて買ったんだけど。待って。でもアートレア当たってるな。ロケット団のレドウムシ。あっちゃんも、ロケット団のタマンチュラ。ロケット団のラッタ、かわいい。これ何かわいいじゃん。ロケット団の闇カラス。アートレアのこのロケット団のラッタだ。向こう水。でもこれいいじゃん。ロケット団の絵柄がめっちゃかわいい。よし。満足したからやるか。よいしょ。タバコ吸いたいな、一旦。タバコどこ行ってきたっけかな。ちょっとタバコ取ってきていい？ちょっと離れるよ。ちょっと待ってね。
当たらん。どこだ。あったあったあった。よいしょ。タバコいいな。まあ言うて、あれだけどね。紙じゃなくて、電子の方なんだけどね。紙はね、この部屋で吸うには、ちょっと嫌にが、なんか匂いが残るの嫌で、電子、外でしか紙は吸いません。ちょっと一本だけね、ちょっと休憩がてらね、吸いましょうね。よいしょ、ポケモン開封もしたし。いやー、でもなんか夜回り、楽しいっちゃ楽しい。ホラーゲーム。ワイにも一本くれい。自分で買ってこーい。自分で買ってこーい。あー、いいですね。プルームテックでも買うか。俺もね、プルームだよ。プルーム X かな。プルームが3種類の中で俺は一番プルームが好きかな。アイコス、グロー、プルームテックって言ったらプルームテックが一番好きかも。一番長く吸えるっていうのが一番いいかもね。ちょっとチルタイムって感じだな。本来どれくらいで終わるゲームなのこれ？一番軽いイメージ。ああ、でも吸うものによるんじゃない？待って、俺、タイトルゴースト・オブ・ツシマのままになってる。もしかして。ほんとや。夜回りやってんのに。今気づいたわ。そう。誰か言ってくれ。誰か言ってくれ。ちょっと待って、夜回り、プレイ時間で調べて。プレイ時間。メインストーリーをクリアするのに4から8時間。結構あるな。夜回りさまようになってるけど。あ、今変えたよ。今変えた。今変えた。今変えました。集中してから言うのもなと思って。そうなの？コレクション要素やサブイベントをすべてコンプリートする場合は15時間。メインストーリーだけだったら4から8かな。でもゲームのボリュームとしては8時間程度でクリアできるボリューム。コレクション要素やサブイベントもメインストーリークリアするだけだったらそんな長くないってことか。攻略法を覚えてしまえばクリアに2時間はかかんない。いやー、でも大体5、6時間って書いてるな、ゲーム内容は。夜回りか。5時間もあれば難なくクリア可能だと思います。やりこり要素もあるな。そうそう、結構かかるらしい。だから今回ではさすがにちょっと終わんないけど、3回ぐらいやれば終わるんじゃない？で、毎日さすがにこれやると頭おかしくなりそうだからなんか2日か3日に一遍ぐらいでこの夜回りをちょっと挟んでいこうかな。ゴースト・オブ・ツシマをやりつつ、間にこの夜回りとか、そういうのを要素挟もうかな。で、電クラの方でマリカ杯がね、27日にちにあるんですよ。で、マリカ、
でもね、夜中にマリカやるのってなんだろうなと思ってやってはないんですけど、マリカ皆さん持ってたらね、一緒になんか、ルーム立ててできたりするんですけど、マリカ興味はないか、さすがに。ああ。これを吸い終わったら続けろ。あと、鬼滅の刃見に行きたいんだよな、唐突だけど。鬼滅の刃見に行きて、最後のところのね、一章目。多分三部作のうちの、まず一作目が、今公開されてますけど、でもうすぐは、公開されるファンタスティック4も見たい。も見たい。よし吸い終わった。やるかスイッチ持ってないです。あ、持ってないんかいってなわけでいくぞ。第2章スタートです。これ全部同じ夜なのかな。あと40分ぐらいしたら終わる。2時間、さすがにちょっと俺もだんだん睡魔が襲ってきてるから、2時間経ったら寝るかな。さすがに。田んぼの方に行こうってなってたな。田んぼってどこだ。あそこか空き地があったらへんね。田んぼ。ぐるっと回っていけばいけるかな。さっきこの前ここ通れなかったのに今通れるようになってんな。こっち行っちゃうと公園の方になっちゃうな。田んぼの方に行ってみた方がいいらしいから、田んぼの方に行ってみるか。ちょっと怖すぎなんだよな。ちょっと待って。公園入れるじゃん、これ。なんか落ちてる。あ、石だ。助かる、石。これ何これ。あ、これも石。助かる。なんかそれ投げて緊急回避できる時でやつだから。ここにもなんか落ちてんな。あ、石助かる。パズルのかけらだ。石は何本あってもいいですからね。すっごいよ。ちょっと待って、すっごいドキドキ状態になってんだけど。なんかいんのか近くに。あと、ここなんか、滑り台だ。え、これ反対側から行けるのかな。その砂場に入るにはどうしたらいいんだろう。入れないな。さっきからドックンドックンやめて。怖いから。なんかいるのか、この辺。ちょっと待って、何か。これ滑り台ね。どうやって中入るんだろう、この滑り台の。この砂場の中にはどうやって入るんだろう。入れないな。まだ入れないのかな、多分。とりあえず戻るか。そこになんかいるんだよな、今。どうやって田んぼ道まで行くかな。うわっ、はあ、ちょっとびっくりさせないでくれよ。もう一回行きます。でも今のやつゲットしたのかな。石とかまだ持ってんのかな。でも石唐突にやる。マジだな。道変えよう。どういうルートで田んぼ道に行くかな。あっちだから。とりあえず一旦こっち回って。だんだんでもね、
このお化けたちには慣れてきましたよ、俺もさすがに。でもなんか増えてないねえ。だんだん増えてる気がするんだよね。おー、いいね。魚大事。ここから、とりあえずまっすぐだな。分かりついてるところ怖いんだよな。マンホールもやばいし。こっちかな。こっちの方に行った方がいいな。なんかびっくり。あ、なんか落ちてる。落書きのメモ拾った。なんだそれ。この上だな。そこにもなんか落ちてる。おい、開けたとこ怖いな。もうちょっと先だな。おい、なんかついてきてる、後ろから。なんかついてきてる。立ち入り禁止になってるけど、入れるな。これ田んぼじゃないの。これ何？見えないとこの方が怖いんじゃないの？いやね、なんかね、明るい、待って、落としたなんか今、なんか声しなかった今、って。気のせい？なんか今声しなかった男の人の声。気のせい？気のせい一番怖いんだけど。皆さん聞こえた？俺の声かな？俺の声が自分でびっくりしたのかな？ただ。恥ずかしいんだけど、それもそれで。俺も一番恥ずかしくない？自分の声を自分でびっくりするって。おい、やばいの言って。こういう時は、それダメなの？チャーミングで起き。サンキューチャーミング。うわー！嘘じゃん。嘘じゃん。そんなの嘘だよ。そんなの嘘だよ。ミサトさん！ミサトさん！そんなの嘘だよ。今のが。なんだよ、今の。そんなの無理だよ。なんなんだよ、今の。わからないわ、新宿。新宿わかんない。乗りなさい、新宿。あなたしかできないの。新宿。なんだよ。無理だよ。どうやって田んぼ道まで行くんだよ。父さん。乗るんだ、シンジ。シンジ乗るんだ。父さん、クオリティが低いよ。父さんのクオリティ、もっと上げないとダメ。走って逃げるよ。父さん、まずいってこれ。父さん、危ないと、父さん。父さん、今のまずかったって、今の。父さん、今の危なかったって。これ、行き止まりだっけ？この先。ちょっと待って、なんかあるんだけど。何これ？これ何ですか？日本人形を拾った？何その怖い内容。そしてこのぴょんぴょん跳ねている物体は何にもならないんだけど。やばい、取れなくなった。1個無駄にしたこっち行けるな。もうちょっとで田んぼに着きそうなんだけど。あれがマジやばい。あそこにいるあいつやばい、マジで。こっちから行くしかないのかな。おい、なんかそこにもいるって。ちょっと待ってね。目かゆかった、今。よし。
こっちから行けるんじゃないかな。待って、なんか電話みたいなの落ちてんだけど。おいー、なになに、怖い怖い。おい、なにこれ。何拾った俺今。日本人形。お姉ちゃんの靴。これってなんか、あれかな。今の電話何だったの？姉ちゃんの靴。アイテムとかでもないのか？もうすぐ田んぼなんだけど、やばいのにな、上。とりあえず走り抜ける。お、待って、待って、懐中電灯切れる？大丈夫だ。何今の？今の何？今のチカチカ演出何？踏切だ。こんな時間に電車走る？おーい、なんか怖いのいるって、女の先。いなくなってる。踏切怖いし、さっきのいなくなってるし。なんだったの今の。今の何？今の何？今のなんなん？ちょっと。こうもうすぐ田んぼじゃない？何書いてるこれ。峠で若い女性が行方不明になってます。心当たり方は、以下の電話番号までご連絡お願いします。峠ってここ？あ、待って待って。お地蔵さんあるけどなんかいる。お地蔵さんあるけどなんかいる。とりあえずセーブしたい。とりあえず田んぼには来れたけど。怖すぎる。こっちに行けない。やっぱこっちだ。ちょっと心臓バクバクが多いって、ちょっと。こっちか？音が怖いんだけど、ここ。ここ怖いんだけど、音。ねえ。石ゲット。向こう岸何かある。でも橋が壊れてて渡れない。何か代わりになるものないかな。なるほどね。代わりになるものを探すしかない。なんかいるんだよな、この辺。これ何？なんか落ちてる。これ音出したらまずいやつだった？もしかして。なんか来てる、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 なんか来てる。ちょっと待って待って待って。なんでそれ、なんか、何それ浮かんできてるやつ。怖いんだけど、何それ。後ろからもなんか来てるし。何どうしたらいいのこれ。とりあえず進む。よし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 。石ゲット。いっぱいいる、いっぱいいる、いっぱいいる。ちょっと待ってね。あそこにもやばいのにな。これ拾えない、これ拾えない。濡れた砂時計を拾った。砂時計？何の話これ。やっぱここだ、また。いや、行ってみるしかねえか、この先。怖すぎだろ、この先。なんか落ちてる。10円玉。これは水の中でしょ？なんもないけど、ここ。ここなんもないな。とりあえずなんか投げてみる？投げてみようか。あっちじゃない。拾えないな、これ。どっか行っちゃった。どっか行っちゃった。
どこ行ったお金。お金どこ行っちゃった。あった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 。なんもない。おー、なんか増えてるし、あいつ増えてるし、なんか。押しといて。前には反応しないの？波の音に聞こえてきた。いや、確かにな。そうなんだけど。シューッと。ここだよな。ここにいるやつだよな。あー、ダメかー。こんなんトラップじゃん、こいつ。ダメでしたね。足、ちょっとまあ探すしかないか。代わりになるのも。まだ行けてない場所があるから、なんとかそこに行ってみるしかないんだよな。来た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 。なになになに、クモロスクモロス。パスのかけらゲット出したけど。なにこのクモロス。このクモロス何？このクモロスどうしたらいいのこれ。わからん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 。わからんわからんわからん。このクモロス何？このクモロス。終わった、クモロス。なんか来てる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 なんか。何も起きなかった？なんかあるな、ここ。おい、やばいのいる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 。消えた。でもね、板ゲットしたから、あそこに戻ればいけるはず。おい、本当にやばい、本当にやばい、この辺。あ、クモの巣やばい、クモの巣もきつい。危ない、神回避。神回避でしょ、今の。マジで今の神回避やん。邪魔すぎるクモの巣。一定時間過ぎればいけたな。オッケー。やったー、通れるようになった。ちぎれたネックレス。黒ずんだメモ。メモを読んでみよう。殺される、助けて助けて。うわー、怖い。おい、何これ。なぜ私がこうしなきゃいけないの。何これは。何今の。ちょっとなんか迫ってきてるんですけど。どうした。おいー、やばいやばい、これ追いかけられるパターンね。はいはい。おい、はいはいはい。危な。どこ行けばいいのこれ。どこ行けばいい？どこ行けばいいんだこれ。どこ行けばいいこれ。どこ行けばいい？光った光った。危ない危ない危ない。うわ、危ない危ない。待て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 。髪やばい髪やばいって髪やばい。危ない。鍵がかかってる。鍵がかかってるからこう通れない。鍵を探さなきゃいけないな。あー、まだ雲のすめんどくさい。さっきのあれかな、あの人がいたところ、鍵落ち、なんか落ちてたよな、あそこ。これじゃない？泥まみれの鍵拾ったけど、うわー、またこっからか。でも鍵拾ってるから、鍵拾ったことになってるよね。オッケーオッケー、いけるいける。途中からこれでいけるから。はいはいはい。
うわマジかよ。おい寒気だったわ今。なんだ今の。おいってことはやっぱ下から行くルートが大事なのか。こっちかな。オッケーオッケーオッケー。よけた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 。いいよいいよいいよ。大丈夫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 。落ち着いて。危ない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 。今の神回避。今の神回避。神回避すぎる。ナイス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 。ちょっと待って、ちょっと待って、選択できない。鍵がかかってる。開いた。通った。オッケー。中間セーブ完了。危ない。チケットメモって何？ちょっと一旦メモ確認しよう。持ってるメモ。遊びはだるまさんに目を入れるまで続く。目は必ず右に入れるって書いてある。何これ。抜け道のメモ。真っ赤なテスト用紙。濡れた砂時計。ピンクの砂の砂時計。湿ってしまってひっくり返しても砂が動かない。クローズンダム。耳のような文字で返せ返せと書き殴られてる。誰かにあったのかな。好きだよ、おい。夜回りと聞いてこんばんは。カイルさんこんにちは。カイルさん初めての方ですかね。ちょっとちらっと見ますね。はじめましてか？はじめましてじゃないか？夜回り多すぎですね。ちょっと待ってね。音ね。電気の音やだよね。夜回りやってますよ、夜回り。危険、立ち入り禁止、この先崖あり。ここは初めてではないですね。あ、そうだよね。ファイルさん、だいぶ久々じゃない？懐中電灯の調子が悪いみたいだ。えめちゃくちゃ久々。そうだよね。そうだよね。めちゃくちゃ久々だよね。久々、今毎日配信してます、今。夜回りして。やばいって。若い女性が行方不明になってる。この話は、この前見た。やばい、変なやついる。やばいって、もう。もういい。どっちこれ。右か？あ、危ない。神回すぎる、今の。いやー、こっち行き止まりだったー。あー。いやー、ちょっと待って。夜回り好きなんですか、カイルさんは。やったことあります？ドンマイ。サンキュー。でもあっちの道が行き止まりだってのは分かった。もう本当にやめてくれ。心臓やばいって。ホラー系好きなのに夜回りはストーリーいいですからね。あ、そうなんじゃ。やばいやばい。コメント読んでたら死んじゃった。あ、そうなんだ。まだストーリー性をちょっとまだ見ててないからね。怖いってことを大体すごい感じてはいる、今。怖いなってことをすごい感じてる。いやーもう、本当にこいつ、やめてくれー。はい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 。あ、なんでそれが読めけれない。話分かると思える白ですよ。あ、本当？まだね、そこまでの域に達してないな。おい、こいつマジで避けるのしんどいな。いやもう、それ勘弁してくれ。この後ね。この後大事。これ一旦ここに隠れるってわ。
ナイス判断じゃない今の。ナイス判断じゃないこれ。隠れてるんだ。そうそう、これ隠れてることになってる。これナイス判断でしょ今の。やべえ、後ろめっちゃ追いかけてきてる。速えって足。よし。来てる。あぶな。どっちこれこっちこれ。奥行ってみるか。もう速いって足が。おいいじゃん。これ待って、ここ崖だな。えああ、そういうことですか。見事にダメなルート選んだな俺。見事に俺ダメなルート選んだね今ね、完全にね。うん。違うそうじゃないっていうルート行ったね俺。この辺は安牌で行くんだったらやっぱ隠れる。おぶなっ。神回避しすぎでしょ今の。おい早いってくるの。よし。あの裏に行くべきかな。おぶなっ。ちょっと待って、どういうこと。おいちょっと今の何今のねえ。今の避けれないやん。ねえ。ここむずすぎやってここ。ねえ。ここはちょっと難しくない？おー怖いよ。怖い。いけた。でこれなるべく早めにもう隠れちゃう。危な。オッケー。ここいけた。これさ、よし。奥行くっていうのどう？危な。もうシステム理解と慣れですからね。いや、またそうなんだけどね。ただ怖いよ。やってて。ただやっぱやってて怖いわ。ちょっと待って、なんかあるここ。痛い。拾えなかったか今の。なんか拾えたと思ったんだけどな。おかしいな。怖いうちが一番面白いですから。いや、それ慣れると作業。いや、まあそうなんだけどね。よし。早くどっか行け。隠れるの上手くなってるでしょ。
はぐれるの上手くなってるでしょ。ただめっちゃ怖いよ。ほんまマジでギリギリで避けてるから今。ここさ草むらおいちょっと待って、それなんなんそれ。おいマジでここ難しすぎなんだけど。あいつを避ける癖をちょっと身につけるのが大変すぎなんだけど。もう怖いってー。ご利用していくじゃあここら辺とかも。はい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 。ご利用し OK です。ね、それ卑怯じゃない？そのスピード。とりあえず上に何があったのか確認したいんだよ。危ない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 。恐怖よりダリになってきますよね。いやまあ確かにね、慣れるとそうなるよね。これ何？ボロボロのシャツを拾った。神回避。どっか行ってくれー。いや早い。危な危な。今ねよく避けた俺。今ねよく避けた。これはね左だって分かってるからで、なんか腕生えてくる。ナイスや。ナイスでしょ。ナイス避け。いやさすがに慣れてくるよ、ここまで来ると。こんだけやってれば。もう何これ。何これ。この人はやばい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 。えちぎれたらネックレス置いた。置いてみたよ。たまたまちょっとうまくいったんだけどこれ。あ、消えた。戻ってきた戻ってきた女の子。これがなんか行方不明になってる若い女性ってやつかな。花添えてあげたかわいい。終わったー。3章いった。これ何章あるの？夜回りって何章あるのこれ。何章ぐらいはね。全然まだ先ありそうな感じしちゃうけど。セーブ完了しました。いやー、結構スムーズな気が。ハンターハンターに出てくる、コルトピにしか見えないのよ。まあ確かにな。お化けはなんで私を襲うのかな。ただお姉ちゃんに会いたいだけなのに、お姉ちゃんに会えなくて寂しいだけなのに、でも死んでしまったお化けたちもやっぱり寂しいだろうから、お化けにも少しだけ優しくしようか。いい子じゃん。ただのいい子じゃん。待って待って待って。俺日本銀魚飾ってあるんだけど、これもう。待って、何をハテナになってんのこれ。セーブするか。もう2時間だからちょっとさすがに眠いからそろそろやめようかな。ちょっと今日はこの辺でしよっか。この辺で終わりにしよう。ちょっと一旦雑談パートに移ります。
何章あるかもまた楽しみですからね。いや、そうなのよね。確認しちゃうとね、次で終わりだ、みたいな感じになっちゃうから。いやー、よかったですね。楽しかった。いや、でも楽しいっちゃ楽しいね。やっぱ。うん。まあ、この先もね、ちょっと続けていこうかなと思うわけですけど。毎回毎回やっちゃうのはさすがに疲れちゃうから、まあ、たまに夜回りするみたいな感じでね。なんか2日か3日に一遍ぐらいで夜回りやろうかなと思います。明日はとりあえずゴースト・オブ・ツシマでも夜やろうかなと思いますけど。お疲れ様です。ありがとうね。ビビってんの？ビビってねえし。いやいや、俺ビビってねえし。ビビってねえし、そんなんで俺ビビらないし。そんなんだし。大丈夫だし。大丈夫だし。別にそんなことないし。ああ。というわけでまた明日ね、おそらく同じ時間ぐらい、12時ぐらいからまた、お仕事何時からなん明日はね、ちょっと昼過ぎからなの。だから、そんなにね、急いでることはない、今は。明日はね。明日はね、3時、2時とか、でも家出る準備とかも考えると、まあ12時前ぐらいには起きて、準備とかいろいろしなきゃいけないかなって感じ。頑張りね。ありがとうね。そう。で、帰りがね、ちょっと何時になるかわかんないんだよね。明日。まあ、ただ、12時からは、まあ、配信はできるんじゃないかなと思うので、まあ、12時ぐらいから、また、ゴースト・オブ・ツシマの続きでもやろうかなって思います。はい。ねえ。まあ、そんなわけで。まあ、ちょこちょこね、やってきてますけど、なんとなくでも毎日配信できてるよね。何気に考えたら俺、毎日配信できてるよね、今。ねえ。いい感じじゃない？自分で言うのもなんだけど。ちゃんとやれてな。えらいえらい。できてるね。えらいえらい。ありがとうありがとう。パートナーへの道って次があるんだけどさ、アフリエイトのね。これはね、さすがにね、多分大変なんだよね。なんだっけ。これなんだっけ。75人、同時視聴、同説が75とかはさすがにもう無理だから、パートナーへの道っていうのはさすがに無理かな。12日間配信すると25時間配信するっていうのがあるんですけど、これは多分いけると思うんですけど、同説75人、平均視聴者数75はね、さすがにちょっと有名な配信者にならないともう無理な気がする。な配信がするけど。まあでもいいですね。でも今日なんかさ、何それなんかあるんだよ。これツイッチのさ、この収益化条件みたいなのにあるの。そういうのが。まあ俺今広告一応多分流れてると思うんで、広告分がちょっと多少は入ってんじゃないかなと思うんですけど。広告ね。でも今だって0.14 0.14とかだよ。0.14 ドルです、今。最初は楽なんですけどね。そう。収益カート、パート2。まあ多分それかな。それ。かな。なんだっけかな。配信、アチーブメントっていうところから見れるやつかな。なんかパートナーへの道ってやつかな。そんなの知らなかった。知らなかっただと知らなかっただとまたなんかこう、ゴースト・オブ・ツシマって今夜回りを2個やってますけど、
なんかまた他のなんかゲームとかやれたらいいなとは思ってますんで。コミュ50と視聴者さんと週間配信数だった最初。そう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 。じゃねぽ知らなかったのにやんのかいや確かにね。そうチャンネルポイントをやらなきゃなっていうのを最近言われたんで、チャンネルポイント、じゃあ、どうしようかな。明日、対馬やるけど、チャンネルポイントをなんだろう、考える日っていうのをなんかどっかで作りたいな。どこに作ろうかな。どこに作ろうかな。あさって金曜日。待って、今日水曜日でしょ。で、今日の夜に、まあ、ゴースト・オブ・ツシマやるでしょ。考えてアイコン作ろう。アイコンなんかその報酬にってこと？だからでもそういうの含めて考える配信をしよっか。どっかで。ね。チャンネルポイントを考える回。これか、チャンネルポイントってやつか。チャンネルポイント何にもやってない。表示、チャンネルポイントいくつ？ポイント名、こういうさ、これどうやって作るのっていうのも含めて、ちょっとまあ調べながらこう話すみたいな、なんかそういうのを作りたいですよね。押すとアイコン出てくるやん。何アイコン出てくるって。押すとアイコン出てくるって何？その押すとアイコンが出るって何？まず。俺そっからだと思う。押すと、イラストを依頼したり自分で描いたりいろいろですね。そうだよね。なんかそのさ、よく見るよね。なんかその、そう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 、そういうの。カイルさんは、これ自分のやつこれ自分のやつなの？こういうのが自分のオリジナルだよ。すごっ！ちょっと待って、ごめん。フォローしとくわ、じゃあ。すごいな。ようやってんね。これ。よくできてんな。すごいな。フォローはいらないです。うち変なんで。そうなの？いや、でも一応フォローしちゃった。でも。こういうのが、これ自分のやつ。すごっ。まあ、こういう絵を依頼してってことだよね。なんかなんだっけ。これじゃなくて、これは配信者だ。頼むサイト。なんだっけ、忘れちゃった。一瞬で忘れちゃった。ここならだ。ここなら。で、何その炎マーク。何この炎マーク。すごっ。ほんとだ。アイコン作ってんじゃん。何これ。これ自分で頼んだの？頼んで作ったのこれ。いかついんだけど、そのマーク。何それ。それは何なん？いや、自分で作ったよ、プロですから。なんなん？腹立つ。腹立つ。いや、でもそうだよね。ココナラとかでさ、頼めばいいのかな？やっぱそういうのをね。ココナラとかで。ココナラでね、なんか、その、金額によると思うんですけど、なんかそういうので、なんかそういうの、知り合いに頼んだり自分で作ったらいろいろですね、こればっかりは。まあ、そうだろうね。うんうんうん。さすがにチャーネポ用のアイコンは依頼はもったいないから文字だけで自分で作るのがいいんじゃない？作れるもんなの？そんな簡単に。チャンネルポイント用のやつ？これ面白いね、確かに。文字だけとかも全然ありますね。そうなんだ。俺だったらサマーとか書けばいいかな。サマーみたいな。そういう風に書けばいいかな。
文字だけなのも全然ありますね。さすがに最初はお金はもったいないと思います。あ、そっか。そうだよな。ちょっとそういうのを作ろっか。そういうのをちょっと考える回を、そうだな。明日は、まあ、対馬やるとして、いや、明日考えるか、ホットだから、こういうの。明日考えるか。明日、対馬やる予定だったけど、対馬じゃなくて、明日はそのチャンネルポイントを考える回にしようか。そういう回でいい ?12 時ぐらいからやるけど、別にいいのみんな。来る？知り合い増えてくれれば使ってくださいとか送ってくれる人とかもいるし。あ、まあまあ確かにね。あと Twitch は横のつながりが強い配信サイトなんで。あ、そうなの？へえ。初めて知った。いや、全然関わりないのかなと思った。こいつTwitchって。もう個人の集まりみたいな。なんかそういう感覚だった。そうなんだ。そこはちょっと知らなかったな。12時半にならんと来れんけど来るよ。あ、ほんと？まあでもじゃあそれぐらいからやろうかな。自分は配信者その友達が多いですね。ああ、なるほどね。まあでもツイッチやってる配信者ってやっぱ結構多いもんね。うん。そういうのやっぱ多いと思う。うん、確かに。レイド機能とかもあるんだよ。レイド機能ってさ、俺どういうことが起きるのかあんまり分かってないんだけど、コラボ配信ができるってこと？そのレイド機能って。そういうことかな。そういう、なんかふんわりとした認識でいるんだけど、なんかそういうことが起きるみたいな。でもこれ、チャンネルポイント、自分のリスナーを連れて別の配信者さんにおすすめですよって送りつけるみたいな。自分のリスナーを他の配信に誘導するのがレイドイかな。どっちだよ。そうなんだ。チャンネルポイントって今、この画面見てんだよ。視聴者向けの報酬、パワーアップ&チャンネルポイント。これのこと？チャンネルポイントって。多分これのことなんだよね。で、ポイント表示のカスタマイズとパワーアップ、チャンネルポイントの管理っていうのが。ゲームは同じだったり、仲のいい人なんで見てあげてねみたいな宣伝ができるかしら。面白いね。確かにそれは。コミュニティチャレンジ。コミュニティチャレンジとかあるんだ。これなんかみんなで頑張って、ポイント貯めて、この人に何かさせようってこと？そういうのだよね。多分ね。でパワーアップ。パワーアップが視聴者がビッツであなたをサポートする新たな方法です。これらはあなたのチャンネルで常に有効になります。チャネボでリスナーにギャンブルさせることもできる。何それ？どういうこと？すごいね。デフォルト報酬。最初はこちらの報酬から始めてみよう。メッセージを強調表示する。あ、これがそういうことね。サブスクライバースタンプをランダムにアンロック。アンロックするスタンプを選択。スタンプ1個改造する。これを編集して、そういうのですね。はいはいはい。ツイッチっていろんなことできるんですね。そうらしい、そうらしい。例えばホラーで脱出できる、できないでかけさすとか。なるほどね。大きい報酬を得られます。長く続くように高めに設定して、より多くの視聴者の参加を促しましょう。こんなのがあるんだ。なんかいろいろ試してみたいですね。これ確かに。これ編集、デフォルト報酬ってやつ、スマートコスト管理。これはあれか、ポイントのあれか、料金のあれかな。そういうのがあるので横のつながりが強いんですよね。なるほどね。これは何をさせるかっていうのを多分ここで選ぶのかな。増やせるのかなチャネポ。これわかんないな。これはちょっとでも調べながらやるしかないな。
いいですね。はいはいはい。でも面白そうなこと。まあ、それをちょっとやる配信、いつやろうかな。明日にする？明日対馬にしちゃってるけど、明日雑談がてら、じゃあ、チャネポを設定する回にするわ。チャンネルポイントを決める回っていうのを作っていく。これをカテゴリー雑談でしょ？雑談にして、で、PM12 時から4時間ってなってるな。まあ、1時間半ぐらいかな。PM12 時って、0時ってどれだ？ 0 時ってどこにある？ 0 時。12時半。あ、AM12 時、これだ。特定の日、23日。今日だね。24日だな。24日の12時から1時間半くらいを目安にっていう感じで、チャンネルポイントを決める回入れました。はい、スケジュールに。で、金曜日は、ちょっと電倉さんっていう私がやってる別のユニットさんの配信が夜あるので、ちょっとそっちを集中しますので、金曜日はお休みになるかなと思いますね。もし元気だったらやってるかも。待って、金曜日か。待って、今日が、24日の12時、25日の12時はできるから、待って、25日の12時はできるな。さらにちょっと追加しよう。25日、ちょっと待ってよ。ゴースト・オブ・ツシマを、ゴースト・オブ・ツシマ。これ英語じゃないと出ないな。ゴースト・ゴースト・オブ・ツシマ。載ってないな。ちょっと待ってよ。ゴースト・オブ・ツシマ。ツシマ。ゴースト・オブ・ツシマを、夜中の12時から、これも1時間半ぐらいを、目安ね。目安で、これが、25日。で、土曜日になる。金曜日の夜中、12時、夜はさすがにちょっとできないから、日曜日かな？次は日曜日か。日曜日できるかな？じゃあ土曜日の夜、日曜日の夜いけるかもな。帰ってくるのが早ければ大丈夫。ちょっと遅くなることはないと思うけど、ちょっと今全部入れとこう。で、夜回りまた日曜日にやろうかな。夜回り、さまよい。夜回りさまよいをやろう。夜回り。今スケジュール組んでます。これだけやったら終わりにしよう。夜回り。夜回りを、これをまた、だいたい1時間半。これも1時間半ぐらい。で、特定の日、26日の夜。違う。これだとダメだ。27か。27の夜中だから。はいはい。いいね。決まってくね。スケジュール大事だよね、こういうのね。夜回りゆいさん、夜回りゆいさんになると、さまよいじゃなくて夜回りゆいですね。夜回りゆうです。どうも。さまよいゆうです。夜回りゆうです。よろしくお願いします。いいんじゃないですか。これで配信スケジュールが少しできてますね。なるべく毎日配信ということで。ちょっと土曜日の、要は夜中、日曜日の朝になると思うんですけど、そこだけはちょっとできないかな。違う。土曜日の朝か。土曜日の0時はちょっと向こうの配信があるので、ちょっとこれはちょっとできないんですけど、そこ以外は基本的には、ちょっとやろうかなと思います。土日はこれね。
日曜日はね、今、夜回りをやると思います。日曜日の朝ってことかな。だから。うんうん。っていう感じで、ちょっと進めていこうかなと思いますね。はーい。いやー、ここまでよくできましたね。夜回り楽しかったな。また時間がね、次は土曜日の夜中にやりますので、またもし時間が合えば遊びに来てください。はい。そんな感じで、毎日ちょっとコンテンツをやっていこうかなと。どうしてもね、別に個人的な事情で配信ができない日は、なんかセリフとかの投稿を、まあ YouTube のショートとかで代わりにしようかなと思います。X か YouTube、まあ YouTube のショートの方が、まあ何かしらのあれにはなるかなと思うので、上げて、何かしら毎日、基本的には供給できるようにやっていこうと思います。はい。はい、ということで。今日も夜まで来ていただいてありがとうございました。まあ雑談含めてちょっと2時間ちょいやりましたけども、またお時間ある時に遊びに来てください。はい。てなわけで、さまゆゆうでございました。皆さん、良い夜を、いい夢を見てください。お疲れ様でした。バイバーイ。じゃあねー。ありがとう。てよちゃんもありがとう。バイバーイ。お疲れ様でした。